はい、皆さんこんにちは。ワークトゥーリブの運営者のリチャード・ゴンです。はい、今回はですね、正しい自己主張の方法についてお話ししたいと思います。はい。ですね、たまにちょっと見かけるんですけど、悪口ですとか愚痴ですとか悪態を他人に対して言うことを、自己主張だと考えている人たちが、ちょっと世の中にはいるんですね、残念ながら。で、もちろんですね、ちょっと私たちは自由主義国に住んでいまして、自由主義国には確かに言論の自由というものが存在しますよ。なんですけど、他人をむやみやたらに非難したり、周囲の人たちを不快にするような言葉を口にするのっていうのは、モラルを欠く行為だと言えるんですね。なんですけど、でですね、一方で、ちゃんと自分の意見を持って、それを主張できるような環境っていうのは必要じゃないですか。まあ当然ですけど。で、言論の自由がないと、他人や周囲の人たちの感情ばかり考えて、で、いいアイデアがあっても何も言えなくて、ひいては社会全体が衰退する恐れがあるんですよ。言論の自由ってそういうことのためにあって、要は何が言いたいかっていうと、言論の自由があるから社会が発展するよってことです。だから、ちゃんと自分の意見を言うことは必要なんだけど、それがなんか悪態とか、なんか悪口とか、愚痴とか非難とかだとまずいよねってことです。で、このことを踏まえて、ちょっと今回の結論を言っちゃいます。結論です。正しい自己主張は、今からお話しする方法で行いましょう。1、結論とその根拠を主張する。2、ポジティブな方向で意見をする。3、自分を含め自分のいる環境を向上させることを意識する。この3つの方法で、自己主張しましょうってことです。これが正しい自己主張です。はい、で、詳細説明に移ります。で、先ほど紹介した結論についてなんですけど、まずちょっと一個ずつ解説していきますね。で、最初の自分の意見とその根拠を主張するってところなんですけど、自己主張の基本です。結論とその根拠を主張しますよ。で、必要であれば最後にもう一回結論を主張しますよ。こういう、なんていうんですかね、文章の構成とかと同じですね。結論を最初に持ってきてその根拠を言う。で、あとは必要であれば最後にもう一回結論を言う。そんな感じです。動画でも動画作り私なんかよりはるかに上手い方々も、あの、結論を最初に言って、あと最後に言うっていうやり方を取っている人もいますね。はい。で、最初の方法は以上です。で、2番目の方法、ポジティブな方向で意見すること。で、これがダメだ、あれがダメだっていうようなネガティブな方向で意見するのは極力控えましょう。で、例えばですね、相手に何かやりたいことがあれば、相手がなんか自分はこれがやりたいんだって言ったとするじゃないですか。で、それが明らかに本当に有害で、本当になんかその相手のためにすらならないような、本当に相手の人生損なうような場合である場合以外はですね、そういう場合を除いて、基本的にはその相手のやりたいことや考え方を尊重しましょう。相手のやりたいことや考え方を尊重する。これが重要です。で、その上で相手に対して良い意見を主張しましょう。で、その際にですね、こうするといい、ああするといいっていう風に、相手が正しい方向に進めるように後押しするような意見を言うことが重要なんですよ。で、そうすればですね、本当に例えば相手に否定的な意見をしなきゃいけないような状況にあったとしても、相手の不快感を和らげることができると思います。そうなんですよ。これがダメだ、あれがダメだって言うと、相手を本当に嫌な思いするんで、こうするといい、ああするといいって方向で言えるようにするといいです。はい。で、あと3番目ですね。自分を含め自分のいる環境を向上させることを意識する。これですね。個人を攻撃したり、個人や組織の欠点ばかりを並べることっていうのは、基本的にというか別に基本的にじゃなくても何のプラスも要素も存在しません。はい。ほぼ確実に周囲の人たちを不快にするだけに終わります。で、一応ですね、何事にも絶対は存在しないって私考えてるんですよ。この世に絶対は存在しないって私考えてるんですね。なので、先ほどほぼ確実にと、表現しました。個人攻撃をしたり、個人や組織の欠点ばかり並べても、ほぼ確実に周囲の人たちを不快にするだけに終わります。まあ、ひょっとしたら、いい結果をもたらす場合もあるかもしれませんけど、基本そんなことないです。はい。で、むしろ、どうやったらみんながうまくいくだろうか、どうやったら私たちが今いる環境や社会をより良いものにすることができるだろうか、っていう、そういう視点で意見を言うのがおすすめなんですね。はい。みんながうまくいけばみんなが幸せだったらいいんですよ。逆にそういう視点で、意見を言った方がいいと思います。はい。で、それでですね、最後になんですけど、皆さんはですね、正しく自己主張をしていますでしょうか？
悪口ですとか愚痴、悪態ばかり言い続けていても、自分も相手も周りにとってもいいことはありません。てか、ないですよね、今まで。人生生きてきて、悪口ですとか愚痴とか悪態ばかりついていて、いいことありましたか？多分ないと思います。はい。これからは自分の話す言葉に気をつけて正しい自己主張を心がけましょう。で、さっき私、自己主、その自己主張、正しい自己主張の方法の話をした際に、必要であれば最後にもう一回結論主張しましょうって言ったので、最後にもう一回結論主張します。はい、結論です。正しい自己主張は今から言う方法で行いましょう。1、結論とその根拠を主張する。2、ポジティブな方向で意見をする。3、自分を含め自分のいる環境を向上させることを意識する。はい、これが結論です。で、あとですね、これノートの記事を動画にしたものでして、で要はですね、あと、これ期間が経ったら、スタンド FM にも投稿しようと思ってます。でですね、ちょっと今正しい自己主張でなんか最後に結論に言ったんですけど、ノートの方は別に最後に結論とか言ってないです。はい。そこはちょっとご了承ください。あとは遠い将来に編集した時に最後に結論を書くかもしれませんけど、そこはあまり考えてません。はい。以上になります。チャンネル登録は気が向いたらお願いします。ご視聴いただきありがとうございました。失礼します。